熱血コンサル基礎産業。皆さんこんにちは、基礎コンサルティンググループ会長の山本です。今日は信用情報と保証協会と政策金融公庫の関係性、新しいノウハウを身につけたので全部教えますというお話をします。ここ数ヶ月の間、弊社のお客様が北海道の方がすごく増えているということがありまして、ほぼ毎月訪問している状態なのですが、融資の相談の中で最も多いものが、信用情報に傷があるとか、過去に焦げ付きのあるクレジットカードの残債があるといった内容なんですね。実は融資には2つの種類の審査方法がありまして、焦げ付きがあるないよりも、審査方法に抵触しないかどうかを考える必要があるんですね。そこで今回は政策公庫保証協会付き融資と信用情報の関係性を把握するとともに、どのような対策を立てるのか、そして根本的な解決を目指すのにはどうしたらいいかといったお話を皆さんと一緒に勉強していきたいと思います。今日は主に4つのことについてお話ししていきます。まず1点目が、信用情報の種類と事業性融資の関係性についてお話ししていきます。それと2点目なんですけども、どこを見たらいいのかという申し込み時点のポイントがあるんですね。そこについて解説していきます。それと3点目なんですけども、ノンバンクがある人はどのように対処したらいいのかという方法について解説していきます。それと最後4点目なんですけども、まとめとお知らせがございますので、よろしくお願いいたします。それでは早速始めていきたいんですが、まず最初に信用情報の種類からお話しした方がいいと思うのですが、信用情報の種類には、法人信用情報と個人信用情報の2つの種類がありまして、事業性資金に関しては法人信用情報、消費性資金に関しては個人信用情報という2つの信用情報機関を使い分けるというのがオーソドックスなやり方なんですね。消費性信用情報には、JICC と CIC という2つの信用情報機関がありまして、皆さんもご存知のように、クレジットカードやノンバンクの借り入れなど、銀行以外のローンをどこで借りていて、延滞があるとか、代位弁済があるとか、そういったネガティブな情報なども登録されているのですが、法人信用情報紹介について言えば、例えば過去に手形の不当たりであるとか、支払い決済において何か不安な情報があるとか、そのような内容の情報が登録されているんですね。ここでちょっと余談なのですが、個人信用情報紹介の更新日というものがあるのですが、これが当初25日で更新されているところが多かったので、アパートローンで複数のアパートを一度に買おうとするのであれば、25日までに同時に決済すると、個人信用情報紹介が更新されていないので、購入できるというような話が当初あったんですね。このように信用情報紹介というのは、それぞれの組織で分かれて情報を管理しているということがありますので、サラ金で借り入れを起こしていても、事業性融資が借り入れたり、過去にクレジットの借り入れで延滞を起こしたことがない人でも、過去に家賃の支払いを遅らせて、家賃の保証会社に取り立てられてしまったことのある人などは、事業性融資が借りることができなかったなんて話もあったりするんですね。ではこのことを踏まえて、銀行の融資や政策金融公庫の融資を申し込むにあたって、どこの情報機関を使っているのかということを判断することって難しいと思うのですが、実は1点だけ見えるところがあるんですね。ではどこを見たらいいのか、いつ判断するのかといった話をこの次で解説します。融資の申し込みをするときに、個人もしくは法人のどの部分の信用情報紹介をされるのかという話なのですが、これはどこでわかるかと言いますと、申し込み時点で各書類によって分かってくるんですね。融資の申し込みをするときに、個人情報の同意書というものの記入をするのですが、この個人情報の同意書というものには、個人情報の取得にかかる同意書と、個人情報の提供にかかる同意書という2種類の同意書が存在するんですね。この中で個人情報の提供にかかる同意書を読んでもらうと、自分の情報がどこに提供されるのかということがわかりますので、事前に記入するときには、個人情報の提供の同意書というものは、しっかりと見ておいた方がいいと言われているんですね。実際に私も融資の申し込みにあたって、お客様と一緒に銀行窓口に帯同することがあるのですが、銀行員との交渉もさることながら、一番見ているのはここで、
最初に記入するときに銀行がどこの部分を見ているのかなというのを事前に知った上で対処しているということが多かったりするんですね。実を言うとこれをやるだけでも融資の申し込みそして成功の確率が 10% 以上上がると思われますので、皆さんもここの部分に関しては一度見ていただければいいんじゃないかなと思っております。しかしながら個人信用情報紹介に関して言えば、融資を申し込むにあたって不安になったりしますよね。また自分がノンバンクで借り入れがあったり、過去に破産をしたりとか、そういった不安がある方というのはどのように対処していったらいいかわからないんじゃないかなと思っているんですね。ではノンバンクや過去の信用情報紹介にかかる不安がある方はどのように対処したらいいのか、政策金融公庫保証協会の申し込みに対してどのように対処したらいいのかというお話をこの次で解説します。ノンバンク借り入れなどの信用情報紹介に不安がある人が事業性融資を借り入れする場合にどのような順番で調達するのがいいのかといった対処法なのですが、結論から言いますと、例えば個人事業主の場合、保証協会付き融資から調達をして、保証協会付き融資の応諾が出た後に政策金融公庫に持ち込むのが一番オーソドックスなやり方と言われているんですね。例えばあなたが新しく飲食店をやりたいと考えていたとします。ノンバンクでの借入金は200万円あったとします。必要な資金は設備資金が500万円で、運転資金が500万円の合計1000万円だったとします。そうすると通常であれば政策金融公庫で自己資金を考えながら持ち込みを行って、政策金融公庫で運転資金の500万円、そして設備資金の500万円部分を銀行に持ち込むというのがセオリーなのですが、ノンバンクがあると政策金融公庫で融資が通らないし、一度政策金融公庫で融資が落ちてしまうと半年間は持ち込みできないということが考えられますので、リスクが非常に高いということが考えられるんですね。そこで最初は銀行に対して500万円の運転資金の申し込みをします。そして500万円の融資を通して、その上で銀行との協調融資ということで政策金融公庫に設備資金として500万円の融資申し込みを行うというのが一番やりやすいやり方なんじゃないかなと思っているんですね。なぜならば政策金融公庫は個人信用情報紹介を取るのですが、銀行であれば法人信用情報紹介を取るということが多いので、ノンバンクのある人でも法人取引に関しては純新規ということで考えられるからなんですね。そこでまずは保証協会扱いで銀行で500万円の借り入れを起こして、一旦200万円のノンバンクを決済した上で協調融資ということで政策金融公庫に持ち込むということが、最終的に自己資金がなくても創業支援資金が通る可能性がぐっと上がるということになりますので、一度こういったやり方で試してみてはいかがかなと思いまして今回の動画にしました。それでは今回のまとめになるんですが、政策金融公庫と銀行の保証協会付き融資とでは信用情報紹介の取り方考え方が変わってくるために、信用情報を事前に精査してうまく応用すれば通らない融資も通ることがあるんですよということが言いたいです。しかしながら一番大事なことは、考えている戦略がちゃんとハマって事業性資金を調達した後ちゃんと収益を生み出して借入金を返済してスケールアップできるかどうかということが一番大事なことなんじゃないかなと思っているんですね。なぜならばこれからの事業というのはますますスケールアップしないと利益を安定確保することが難しいと考えられているからなんですね。まずはこのあたり、ノンバンク信用不安にかかる対策と収益構造の構築、そしてそれに伴う資金調達に関しては一定以上の実績がございますので、お気軽にご相談いただければと思っております。概要欄のリンクからでも相談できますし、この上の電話番号にかけていただければスタッフが対応してくれます。現在1日3件から5件程度の相談を受け付けているのですが、最近電話受付をグレードアップしましたので、こちらからお問い合わせいただいてもある程度迅速な対応ができると思っております。しかしながらホームページでのお問い合わせの方がより迅速な対応ができると思っておりますので、資金繰りが逼迫しているお客様などはこちらからお問い合わせいただいた方がより迅速な対応ができると思っております。どちらからお問い合わせいただくにしても、決算書や試算表のご準備をよろしくお願いいたします。あと、メンバーシップのご登録ありがとうございます。順調に加入いただいており、ありがたく思っております。今回ももう一つお知らせがあるのですが、4代目山本正史の候補者を募集しております。これには条件がありまして、1点目は男女は問いません。そして2点目が、金融に対して一定以上のご興味がある方。そして3点目が、
現時点で年齢が29歳以下というこの3つの条件を満たす方を対象としております。今現在お仕事をされている方でも構わないのですが、どちらかというと弊社と一緒に仕事をしてもらった方がより4代目に近くなるのではないかと考えているんですね。次戦他戦は問いません。こちらに関しても詳細は Zoom などの面談でお答えしていきたいと考えておりますので、ご興味のある方はこちらに関してはホームページのお問い合わせ欄のその他でお問い合わせいただければと思っております。より楽しく学べる動画作りと事業者のお役に立てるコンテンツ作りに取り組んでまいりますので、メンバーシップのご登録を引き続きよろしくお願いいたします。それでは最後まで見ていただいてありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。 M&A で会社を買いたい売りたい、サラリーマンをしていて独立企業副業で稼ぎたい、会社の資金繰りに困っている、銀行からお金を借りたいけどどうしていいかわからない、そういった方はぜひ概要欄に弊社ホームページのリンクを貼っておりますのでお気軽にお問い合わせください。お金の悩みは必ず解決できます。一人で悩まずにまずは弊社にご相談ください。私たち木曽産業が全力でサポートします。